ゆっくり霊夢と、ゆっくり魔理沙だぜ。古墳時代から飛鳥時代にかけて栄華を誇った豪族の蘇我氏。一時は天皇を上回るほどの権力を握ったのに一死の変で蘇我宗家は滅亡してしまうんだ。今回はそんな蘇我氏の繁栄と、没落してもしぶとく生き残った蘇我氏の子孫の奇跡を解説していくぜ。よろしく。まずは蘇我氏の成り立ちと繁栄から見ていこう。蘇我氏は、第12代から第16代の天皇に仕えた伝説上の忠臣竹之内の宿根を先祖に持つとされている。5代も仕えたのなら、相当長生きしたんでしょうね。ああ、だいたい300歳くらいまで生きたみたいだ。予想の何倍も長生きだったわ。そんな伝説上の人物の末裔蘇我氏の栄光の時代が始まるのは、蘇我の稲目の代からだ。当時、同じく竹之内の宿根を外する豪族の桂木氏や平栗氏が勢いを失い、ライバルは物の部氏だけになっていた。だったら物の部氏を倒せば、敵がいなくなるわね。権力をめぐる戦いに決着がついたのは、稲目の息子馬子の代になってからだった。蘇我氏と物の部氏は、仏教の信仰をめぐり定理の乱で激突。結果、崇仏派の蘇我氏が勝利し、物の部氏は滅亡した。ここから仏教の信仰が本格化するとともに、蘇我氏による政治の独占が始まったわけだ。でも、ライバルがいなくなったからって、天皇がいるんだから、独占はできなくない？いや、この時代は天皇の権威はあまり強くなかったから、天皇と豪族とが共同で政治を行っていたんだけど、馬子は娘たちを王子に嫁がせ、皇族の外戚になって思うがまま政治の舵を取ることができたんだぜ。そうやって家族を道具にして、権力を手に入れるって今でもあるのかな？その後、陽明天皇の王子聖徳太子こと馬宿の王子が推古天皇の摂政になると、共に二党政治が開始した。この二人の関係を説明すると、馬子は聖徳太子にとっての王子。つまりは、馬子の甥と姪が聖徳太子の養親にあたる関係だ。しかも、馬子の娘を聖徳太子は日に迎えているから舅と婿の関係でもあるんだぜ。なんか家系図見たら、人と人を結ぶ線がこんがらがってそうよね。親族関係では馬子の方が上だろうけど、摂政になった聖徳太子は馬子の力を抑え利用しつつ、天皇を中心とした中央集権国家を目指していた。蘇我氏にとっては、せっかくライバルを消して好き放題しようと思ってたろうから、うざいでしょうね。しかも、聖徳太子は天皇の力を高めたい一方で、馬子は豪族の力を守りたかったから、敵対した可能性はある。ただ、最近では両者は政治的に協力関係にあったって説が有力だ。なんか意外だわ。でも、その聖徳太子が亡くなると、匹敵する者がいなくなった馬子は再び権力を独占。さらに高まった権力は、子孫へと引き継がれていくんだ。馬子の死後、権力を握ったのはこの恵美氏だ。でも、そんな蘇我氏の繁栄に対して反発する者が現れ争いが起こる。勇気あるわね、誰が蘇我氏に逆らおうとしたの？恵美氏と争ったのが、蘇我氏の内部の人間馬子の弟にあたる坂出の魔理世だ。ってことは、甥とおじさんが争ったってことなのね。その通りだ、馬子が亡くなってから、恵美氏と魔理世の間で、皇位継承をめぐる争いが勃発した。恵美氏が擁立したのは田村王子、一方の魔理世は山城の上の王をしていた。ちなみに、山城の上の王は聖徳太子の息子だな。聖徳太子の息子だったら、応援する人も多そうよね。ところが、恵美氏の作戦によって山城の上の王は辞退してしまうんだ。魔理世はこれに怒り、屋敷に閉じこもってしまった。怒って閉じこもるって、犯行の仕方が可愛いわね。閉じこもるだけならな、問題になったのは、そのタイミングだ。当時、馬子のお墓の設営作業をしてる真っ最中だったんだ。魔理世はこの作業を放棄して閉じこもったんだから明らかな蘇我氏への反逆行為だよな。それはまずいし、嫌な予感するわね。ああ、その後も、魔理世は抵抗を続けたんだけど結局は恵美氏によって攻められ殺されてしまった。山城の上の王はというと、恵美氏の後を引き継いだこのイルカによって、一族ごと滅ぼされてしまったから。ここで聖徳太子の一族が滅亡したことになるな。どうせ自分たちの権力を守るためにしたんだろうけど一族ごとはやりすぎじゃない？ああ、恵美氏もさすがにやりすぎだと思ったらしくこの件に関してイルカを激しく叱ったそうだ。恵美氏が激怒したのは間違っていない。山城の上の王殺害が原因で、蘇我氏が滅ぼされる一種の変が起きてしまうんだからな。どうやって滅亡しちゃうんだろ？対抗する勢力を滅ぼした蘇我氏は、さらに権力を高め天皇ですら歯向かうことができないほどになっていた。そうなると、やっぱり登場するのが、蘇我氏へ不満を持つ人間だ。敵をとことん滅ぼして、権力を独占しちゃうんだもん誰だって不満を持つのはしょうがないわよね。反蘇我氏勢力は中野上の王子と中富の鎌足を中心に蘇我のいるか暗殺を企んだんだ。計画が実行されたのは645年のこと。高句麗百済新羅の三冠から、天皇に貢ぎ物が献上される場で、中野上の王子が直接、イルカを切り殺したんだ。
次は自分の番だと悟った蝦夷は、官に火を放って自害。この一種の変って呼ばれる事件で、蘇我氏宗家は滅亡してしまった。いわゆる、出る杭は打たれるってやつかしらね。でも、滅亡って言うけど、イルカには子供はいなかったの？日本書紀にこんな記述がある。イルカが自分の息子や娘を巫女と呼ばせた。こう書かれているからには、日本書紀作成時にはイルカに子供がいたって話が伝わっていたんだろうな。だったら、どこ行っちゃったのかしら？それがイルカの子供たちがどうなったのか、伝わっていないんだ。子供だって名乗る人間が出てきたことないしな。ってことは、もしかして蝦夷が火をつけた時に一緒に？その可能性が高いぜ。当時は、子供が母方の家で育てられることが多かったんだ。でも、イルカは天皇を偲ぶほどの権力を手に入れ子供を巫女と呼ばせたほどだ。天皇がするように、妻も子供も自分の家に集めていた可能性がある。きっと、蝦夷と一緒に消費したんだろうな。蘇我氏が調子に乗らなければ、子供は生きてたかもしれないわね。もしも生きていたら、どうなっていたんだろうね。これで、稲目、馬子、蝦夷、イルカと続く、約100年にわたり栄華を誇った蘇我氏は滅んでしまった。でも、それは宗家の話であって、一種の変の後も蘇我氏所有は存続していくんだ。ここからは、彼らのその後を見ていくとしよう。どうなっちゃうのかしら。宗家が滅んだ今、蘇我氏の勢力は蝦夷の弟クラマロの子孫が蘇我氏の本流となっていた。クラマロは蝦夷と境部のマリセの間に起こった皇位継承問題に中立の立場でいて、争いに巻き込まれなかったおかげか、628年頃まで無事に生きたらしい。厄介ごとに首を突っ込まないことが、長生きの秘訣ってことよね。そうなんだけど、一種の変で宗家を滅ぼした反蘇我氏勢力の中には、そのクラマロの子供がいたんだぜ。それが蘇我氏の長老と呼ばれた蘇我の蔵の山田の石川のマロだ。どこまでが名字かわかりにくい名前だね。それにしても、どうして身内の暗殺に加担したのかしら？中の上の王子たちに手を貸した理由はわからないけど、暗殺の合図となる上老文の読み上げをしたのが石川のマロだった。その時の功績が認められたからなのか、一種の変から始まった大化の改新により、右大臣に任命されている。ここまではいとこの暗殺に助力した意味はあったんだけど、その後、弟の日向に謀反の疑いをかけられ兵に囲まれた末に、自害している。ちなみに、謀反の疑いは中の上の王子の策略だったとも言われているぜ。もしかして蘇我ってだけで、邪魔だったとか？あ、でも、それなら日向も邪魔なはずか。その日向はというと、石川のマロの無実が明らかになった後、太宰府に飛ばされ消息を絶っているぜ。太宰府に送ったのは左遷とも口封じとも言われている。それにしても、兄弟に濡れ衣抜きせるなんて、怖いわね。石川のマロの他の兄弟、赤江と畑康は672年に起きた人心の乱で大友の王子に組みし、戦いに敗北。その罪を問われて、それぞれの子供も処罰を受け没落しているんだ。土佐の国に流された赤江の子孫はまた後で登場するから覚えておいてくれ。了解。残った兄弟は村事故だけになり、彼の子孫だけが蘇我氏として存続していくことになる。村事故は斉明天皇や天智天皇の下で大臣についていたようだけど、特に具体的な業績は記録に残っていない。ただ、人心の乱よりも前、664年に早くして亡くなっているのは分かっているし、彼の死が子孫の存続につながったと考えられている。どうして死んじゃったのに、存続につながるの？出る杭として打たれなかったってことだろうな。この時代を生き残るためには、大事なんだね。では、その子供の安麻呂はというと、彼は人心の乱で大友の王子と戦った、大天の王子と親しくしていたようだ。おじさんに当たるのかしら？赤江と畑康は逆に大友の王子の仲間だったのよね。蘇我氏の中でも、対立があったのかしら？そのようだな。でも、勝利した側にいたことが、存続の鍵となったようだし、大天の王子を救った功績も生まれた。救ったって？中の上の王子が天皇に即位し、天智天皇になっていたんだけど、とにかく邪魔者は排除する人間だったんだ。蘇我氏の宗家が滅んだのも、この人の暗殺によるものだったし、石川のマロの謀反の疑いもこの人の策略だったかもって言ってたわね。当時は、皇位継承は親子ではなくて、兄弟間が優先されていたんだ。だから、通常なら弟の大天の王子が、次の天皇に即位するはずだった。ところが、天智天皇は息子の大友の王子に継承させるつもりだったんだ。それで、何がどうして救うことになったの？天智天皇が病気で床に伏せた時、弟の大天の王子に使者を送って呼びつけたんだ。その使者が安麻呂だった。安麻呂は大天の王子に、こう忠告したんだ。気をつけてお話ししてください。何を気をつけるんだろ？天智天皇が大天の王子を呼んだ理由は、上位の話をするためだったんだ。でも、子供に上位するつもりだったんでしょ？それがなんで？気が変わったとか？
天智天皇にとって、弟の大天皇子は、大友の皇子の即位に邪魔者でしかないからな。きっと、そこで大天皇子が首を縦に振っていたら謀反人として討ち取られていたかもしれないぜ。何その罠は。ところが、事前に安麻呂から忠告を受けていたから攘夷を辞退し、出家して吉野に逃げ出すことができたんだ。だったら、命の恩人なんだから、たくさんお金もらっとかないと。もらえればよかったんだけどな。人心の乱に勝利し即位した天武天皇から高く登用されたわけでもないようだ。なんでよ、助けてあげたでしょ。詳細は定かではないけど、蘇我の赤江と畑康が大友の皇子に組みしたことで、反大天の皇子側についた蘇我氏を高く登用することがはばかられたのかもしれない。内部で対立してたんだから、気にすることないわよ。何より、安麻呂は人心の乱の最中か直後に亡くなってしまったようなんだ。あらら、だったらしょうがないわね。もしも生きていたら、蘇我氏がここで再び帰り咲くことができたかもしれないのに、残念だな。安麻呂の子孫は天武天皇の時代以降も、細々と存続していくことになった。細々となのね。繁栄してた時代と比べるとな。それでも、蘇我氏の血は尊貴なものに変わりなかった。一昔前は皇族の外戚になり、権力を手に入れたのは蘇我氏だったけど、そのやり方を引き継いだのが藤原氏だ。藤原の叔父は、中富の鎌足が天智天皇から授かりその次男の不人が認められたことから始まっている。つまりは、藤原氏はまだ始まったばかりだったんだな。だったら、これから藤原氏の名前を高めないといけないわね。そうなんだ、そこで不人は、678年頃に村事故の娘彰子を妻に目取った。絶大な権力を持った蘇我氏の血を、自分の系統に迎えることで、蘇我氏の血を受け継いだことを、周りにアピールしたわけだな。没落したとはいえ、それだけ蘇我氏にネームバリューがあったんだね。お父さんはその蘇我氏の滅亡を企んで、暗殺したり自殺に追い込んだ人なのに、なんか皮肉よね。しかも、蘇我氏の血は皇族にも脈々と受け継がれていた。天武天皇の秀次東天皇として即位する宇野のさららの姫巫女の母親は蘇我のうちのイラ爪。彼女は蘇我の倉山大石川の麻呂の娘だぜ。天武天皇の王子武智の王子、草壁の王子、大津の王子の3人の姫も蘇我氏の血を引く皇女なんだ。とことん蘇我氏にこだわってる感じがするわね。蘇我氏の尊貴な血が望まれた結果なんだろうな。血はともかく、地位は下がり、藤原氏にとって代わられていた蘇我氏に転機が訪れるんだ。安麻呂の恋渡りは早くに父を亡くし、天武天皇の時代に少年期を過ごしている。おそらく681年だと思われるんだけど岩渡りが蘇我氏から石川氏へ改名をするんだ。蘇我って名字を捨てちゃったの？ああ、岩谷の思惑は定かではないけど、おそらくは蘇我氏の過去をリセットしようとしたんじゃないか。蘇我の恵美氏ゆか親子が暗殺された一子の変では反中の上の王子側。人心の乱では反大天の王子側に蘇我氏がいただろ。そんな悪いイメージを想起させる蘇我の名を捨てて再出発の願いを込めて冠したのが石川だった。その石川はどこから来たの？石川の麻呂の石川？蘇我の稲目の時代から関係が深く、馬子が仏殿を置いた河内の国石川郡の地名から取ったんだ。そういえば、昔の人って、地名から名前を付けがちだったわね。石川氏として再出発した岩渡は、いとこにあたる藤原の不人の子供藤原四兄弟と協力して、彼らの政権確立に向け、尽力するんだけど、藤原四兄弟といえば、長屋王の変の後相次いで病死したことで有名だよな。長屋王？長屋に住んでるの？長屋王は天武天皇の孫にあたる人物で、藤原四兄弟と政権をめぐって争った人物だ。四兄弟が権力を握るために、自分たちの妹を聖武天皇の妃にしようとしたんだけど、長屋王に反対されたから、謀反の疑いをかけ自害に追い込んだんだ。岩谷もこの一件に関わっていて、長屋王排除の議決決定に尽力したと言われているぜ。四兄弟はそこまでして長屋王を排除したかったんだね。長屋王の母親は水辺の姫巫女といって、蘇我の倉山大石川の麻呂の娘姪のイラ爪の娘なんだ。つまり、長屋の王も蘇我氏の血を継いでるわけだな。あら、こんなところにも。しかも、長屋王の妻吉備内親王も姪のイラ爪の孫だから蘇我氏の血を継いでいるし、もう一人の妻長子は藤原の不人の娘なんだ。長屋王の家には、尊貴性のある蘇我氏、現在進行形で権力を握る藤原氏、両方とも引き継がれているわけだ。四兄弟が恐れて謀殺しようとしたのもわかるよな。妹の皇族入りに反対されたからってだけじゃなくて長屋王自身が自分たちの地位を脅かしていたんだね。石川氏の血もそれくらい脅威になればいいのにね。蘇我氏の時代には皇族と外戚関係を作っていたんだけど石川氏になってからは、関係を作ることがなかった。しかも、その地位は藤原氏に持っていかれた挙句長屋王や吉備内親王などの死によって、蘇我氏の血が流れる皇族は断絶しているんだ。
これにより、蘇我氏は藤原氏を逆転し、かつての栄光を取り戻すチャンスを失ったと言えるだろうな。でも、またいつかワンチャンあるよ。ちなみに不人の妻が蘇我の娘だって話したけど、その子供の4兄弟はもちろん蘇我の血を継いでいるよな。4兄弟はムチマロ、フサザキ、ウマカイ、マロの4人なんだけど、それぞれ南家ホッケ式家京家の祖なんだ。兄弟で各々藤原氏の流れが作られて、そこにも蘇我氏の血が流れているってことだね。そういうことだぜ。四家の中で一番栄えるホッケからは、藤原氏の全盛期を築いた藤原の道長頼通や、紫式部を輩出してるぜ。さらには伊達氏や奥州藤原氏も藤原ホッケの末裔なんだぜ。そんな有名どころも、蘇我氏の血を継いでいるって言っていいわけね。では、岩谷のこの年谷の話に移ろう。年谷は俗に本記によれば、勤勉な人物で読書好き、しかも政治に長けていたそうだ。現代だったら、絶対にメガネかけてるわね。藤原四兄弟が長屋王の呪いとも噂された天然痘での死を迎えた後、四兄弟の長男ムチマロの次男で、当時台頭してきた中麿の補佐にあたるんだ。中麿の引き立てによって、749年に設置された天皇の補佐役侍備中大の次官侍備代筆に任命。さらには、大納言に相当する官職御史大夫になるまで出世を遂げている。ここまで上に上ったのは、祖父の安麿以降初めてのことだったんだぜ。久しぶりに一族に出世した人間が誕生したんだね。でも、よかったわよね。名前変えたけど、なんかパッとしないし、このまま消えていくんじゃないかって心配したわ。朝廷内で蘇我氏の系統の生き残る道を見つけたようだぜ。当時、権力を握っていた藤原氏に取り入ることと、朝廷内で官僚としての地位を高めること。この二つが生き残る道だと考えたんだろうな。そうよね、とりあえず生き残らないと、再起のチャンスも何もないもんね。年谷の活躍のおかげで、弟の豊成とこのナタリは中納言についている。ナタリの子守に至っては、798年に70歳を迎えるまで参議の職についていたんだぜ。その年までよく頑張ったね。ところが、彼を最後に石川宇治から供養が輩出されることはなく、奈良時代後半になると、蘇我氏の流れを汲む石川宇治の地位は落ちていくだけだった。生き残ることはできたけど、ワンチャンなかったか。そこで石川宇治は、平安時代中盤にあたる877年再び名前を変えることにした。え、また?次はなんて変えたの?今度の名前は蘇我にしたぜ。これで蘇我って読むのか。ああ、今では宗岡って読むんだけど、当時は蘇我と呼んだみたいだ。もはや中級士族にまで落ちてしまった石川宇治がかつての名前を師とすることで、帰り咲こうとしたのかもしれないな。弦を担ぐのって大事だもんね。ただ、名前を変えた石川の木村はこんな風に解消の理由を述べている。一族のその竹の内の宿根の子蘇我の石川を子孫の名称にするのは、意味なお避けられない。死後であっても、生前の実名を陰で口にしない風習に反するってな。石川はダメなのに、蘇我はいいのかしらね。なんか悪いイメージがあるから、石川に変えたはずだけど。だからなのか、後に漢字も読み方も変えて宗岡に変更してるぜ。ところが、名前を変えた本意はともかく蘇我氏の復興は果たされることはなかった。それでも、下級肝心に落ちたとしても、平安時代をしぶとく生き残っていく。細々との次はしぶとくか。と言っても、あまり記録が残っていないから具体的なエピソードが少ないんだけどな。かろうじてわかってる話をしよう。いつの時代の人間かわからないけど、蘇我康介は馬も服も粗末なものを身につけるせいで、ゲスト称されてる。ボロボロな格好をして生活してたんだね。なんか不憫だわ。そんな彼であっても、家は立派だし、二人の娘もいい服を着てるし、身の回りの世話する人間がたくさんいて、皇族の生活に見劣りしないものだったそうだぜ。お金はあるけど、自分の見た目は気にせず、そこにお金は使わない人間だったってことかな。こういったちょっとした話があるくらいで、これまでの蘇我氏や石川宇治の時のような話はない。完全に表舞台から蘇我氏は姿を消してしまったんだな。今は蘇我氏の子孫はいないの?明治時代までは、宗岡氏の家系を保っていたようなんだけど、現代は定かではない。ただ、蘇我氏の女系の血を引いている人は、藤原氏や皇族に継がれたから、たくさんいるだろうな。だったら、私も蘇我氏の血が流れてる可能性もあるし、みんなもよね。実は、今紹介した石川宇治、宗岡氏以外にも蘇我氏の系統を称する一族がいるんだ。それが、土佐の秋氏だ。蘇我氏の系統って言うけど、誰から家系が枝分かれしたの?人心の乱で大友の王子に味方し敗れた赤江の子孫だぜ。罪を問われて土佐に流された赤江の子孫が土佐の秋軍で台頭し、国人になったとされているんだ。そんなところで蘇我氏が生きていたのね。秋氏ってどんな人なの?鎌倉時代末期にあたる1308年には、秋城を築城し、ここを拠点に勢力を拡大していくんだ。戦国時代には、長宗我部氏や吉良氏と並ぶ、土佐氏旧の一人として数えられるようになっていたぜ。
土佐七龍って名前、なんだか強そうよね。秋五千貫を所有する大豪族になると、秋軍からさらに勢力図を拡大させ、土佐の国東部で最大の勢力を持つまでになったんだ。蘇我氏は落ちる一方だったけど、盛り返した人たちもいたんだね。ところが、彼ら秋氏も終わりを迎えてしまう。1526年には隣の土佐七龍高祖壁氏と激突し勝利。さらに西へと勢力を拡大したんだけど、それが長祖壁との緊張を高める原因になってしまった。長祖壁って言うと、元近だっけ？ああ、有名な戦国武将の一人だよな。その長祖壁とピリピリしている中、秋氏当主の国虎が元近の家臣吉田重利の土地に兵を進めたんだ。もともとその安という土地は秋氏と長祖壁氏とで領地権をめぐって揉めていた場所なんだ。そこへ国虎が兵を進めたせいで、完全に両者は敵対関係になってしまった。ちなみに、守護していた吉田重利は吉田東洋の祖先で元をたどれば藤原北家だったりする。こんなところにも蘇我氏を引く人物がいたのね。1563年のこと、ついに国虎は長祖壁の居城を工場へと攻め入ったんだ。この時、長祖壁元近は、東の秋氏よりも北の土佐七龍の一人、元山重時を攻めてる最中だったから、その隙を突こうとしたんだな。うまくいくのかしら？国虎は誓約結婚により同盟を結んでいた一条家から援軍を得て、5000の兵で城を攻めた。戦力差で、一時的に優位にあって、落城寸前まで追い込んだんだけども、援軍に駆けつけた吉田重利の活躍によって負けてしまうんだ。残念だったわね。こうして秋氏と長祖壁氏の争いは本格化する。国虎は再び挙兵し、お工場を攻めようと計画。一方の長祖壁元近も国虎を攻めるつもりでいた。本格的に衝突するのかしら？いや、その前に、一条家が仲介に入っては僕が結ばれ、衝突はお預けとなったぜ。それから目立った争いはなく、6年経った1569年のこと。両者は再び激突し、戦いに決着がつくんだ。和睦してたのに、何があって、また戦いになっちゃったんだろ？ある日、国虎のもとへ、長祖壁元近の使者と共に手紙が届いたんだ。内容はこんな感じだ。何年か前は領地をめぐり戦った中ではありますが、この戦国の世にはよくあること。ずっと敵でいるということはないでしょう。もしよかったら、会談をし同盟を結ぶためにお工場に来ませんか？友達になりましょうってことでしょ？これは手土産持っていかないとだね。ところが、時代は戦国だ。こんな手紙を信じて、はいそうですかと城に行ったら暗殺するつもりなんだろ？って、国虎は思ってしまった。あ、そうか、私だったら速攻で暗殺されてたわね。家臣の黒岩越前守から、黙って言うことを聞いて同盟を結んだ方が国のためです。って、アドバイスを受けても耳を貸さなかった。どうやら長祖壁元近も、本気で同盟を結ぶつもりで呼びかけたみたいなんだけどな。それでも、こっちが相手の居城に出向くなんて降参したのも同じだ。国虎は使者を追い返すと、和睦を破り、再び一条家に援軍を頼んで、長祖壁討伐に出陣したんだ。お誘いの手紙を破るだけで済んだのに戦いを仕掛けたのは、国虎のプライドの問題なのかな。この時、長祖壁は北部の元山との戦いは落ち着き戦力に余裕があったんだ。先手を打つべく、元近は7000の兵を率いて黒岩越前の上の城金岡城を包囲した。黒岩の兵はたったの500で城を守ったんだけど、あまりの戦力差に、秋城に撤退をする。10倍以上の7000に攻められたら、負けるのはしょうがないわよね。金岡城から秋城を目指す長祖壁軍を迎え撃つため国虎は矢流れに陣を張った。この戦い、血のりのある秋軍が優位かと思いきや家臣は裏切るし、一城から援軍は来ないしで、大敗。国虎は秋城へと撤退をした。一城は和睦の仲介をした手前援軍とか送りづらかったのかしら。秋城で籠城作戦に出た国虎だったんだけど内部の裏切りが絶えず、未だ援軍の到着もなく、しかも兵糧もつき、完全に追い詰められた。さらに最悪なことに、井戸に毒を入れられてしまった。毒はちょっと卑怯よね。絶体絶命の窮地に陥った国虎は、ついに降伏を決意する。ただし、自分の命と引き換えに、城兵全員の除名を嘆願したんだ。願いは聞き入れられ、国虎は自害、秋氏は滅亡してしまった。これで蘇我氏のもう一つの血筋が滅んでしまったわけだな。残念だわ。正直、秋氏が本当に蘇我氏の末裔なのか確証はないんだけど、長祖壁の祖先は蘇我氏に隷属した人たち蘇我部の末裔って説があるんだ。もしそれが真実であれば、長い年月をかけて下克上が果たされたことになるよな。歴史のロマンを感じるわね。さて、これにて古代に天皇を上回るほどの権威を誇った蘇我氏の繁栄と没落の話は以上だぜ。まさに上者必須って言葉にふさわしい最後だったわね。でも、蘇我氏の崩壊は、自業自得な気もするわ。そうだな、イルカが山城の上の王と一族を滅ぼしたあたりから、蘇我氏の崩壊が始まったもんな。
でも、そうやって権力を独占した蘇我氏の血が尊ばれたおかげで、今でも血が受け継がれてるとも考えられる。家は滅んじゃったけど、血は生き残ったんだね。ということで今回の解説はここまでだぜ。次回もぜひ見てくれよな。チャンネル登録高評価もよろしくね。ご視聴ありがとうございました。